曽祖父母が鳥取県からアメリカへやってきました。私たち日系アメリカ人もよくアジア系アメリカ人と呼ばれます。でもこの自由の国アメリカで強制収容所に入れられたアジア人は他にいたでしょうか。第二次世界大戦で日本とアメリカが戦争を始めた時、アメリカ本土に住む日系人は皆日系人収容所へ送られました。家や財産を全部処分しなければなりませんでした。その時祖母は今の私と同じくらいの年でした。はじめはサンタアニータの馬小屋、その後アリゾナのヒラリバー収容所へ移されました。馬小屋は臭くて臭くて夜も眠れなかった。私たちは馬と同じなのかと思ったら悔しくてねと祖母はよく言っていました。曽祖父は日本語学校第二学校への理事だったので FBI に連れて行かれました。いきなり理由も分からずにお父さんを連れて行かれて、祖母はどんなに心細かったでしょう。砂漠の真ん中にあったヒラリバー収容所では他の家族と一緒にバラク小屋に住みました。プライバシーもなくとても不便で想像できないくらいつらかったと思います。それでもみんな希望を失わずに普通の生活をするよう努力しました。祖母はそこで高校卒業し、アメリカ兵のパラシュート修理の仕事をしました。そしてその金でシアーズのカタログショッピングをするのが一番の楽しみだったと言います。映画やダンスパーティーもありました。曽祖父は収容所の野球チームで活躍したそうです。でも戦争が終わるまで約4年間鉄条網の外に出ることは許されませんでした。仕方がない。3年前に亡くなった祖母はその頃のことをよくそう言っていました。残念なことに多くのアメリカ人はこの収容所のことを知りません。日系人でも若い人はあまり知らないようです。なぜなら学校の歴史の授業では教えないからです。とっても大事なことなのに。将来私は自分の子供に祖母の経験を話すでしょう。今私たち日系人がこうして平和に暮らせるのは彼らの犠牲があったからこそ。そのことを決して忘れてはいけません。そして日系アメリカ人として誇りを持って生きていくよう次の世代に伝えていくことが私の使命だと思っています。